だからじゃあ、食べて食べていい。お前食べてないんだから今日は朝ごはんも待ってあげて。よいしょ。よいしょ。よし、食べてよかった。よし、よかった。さあ今日はお餅やっつけるかな。お餅やっつけなきゃいい加減。よし、じゃあお疲れちゃんでした。よし。